俺のカツラね。割合やれんのだもん。だから男前やが。どうせしてもらうなように。男前よ。男前よ。いやみんないなはずだ。はい、お前かい。飲まんかい。向こうがすぐんじゃねえか。はい。どうしたらすんねん。間違いをこれやってからじゃないといけない。持ちだけでいけた。たこえと。いや、どこ行っても言われる。ここだけじゃないんだ。映してやってみる。頑張れ。はい、飲み直し。ダイバーさん上がって取れてる。あとで。負けたらいけんぜ。